い、こんにちは。タンジェント24分の π、分の1の値を求めてくださいと。まあ、24分の π って、まあ、馴染みの深い、この法じゃない方の、度数法に直せば、7.5 度なんですよね。で、まあ、タンジェント 7.5 度だから、まあ、当然倍の15度、さらに倍の30度あたりの30度を使っていくことになるとは思うんですけど、そうするとまあ、半角だ、倍角だ、でましてや、タンジェントの加法定理とか、倍角の公式とか、私いちいち覚えてらんないから、まあ、もちろん必要ならその場で出しますけども、まあ、あんまり使いたくないと。まあ、この 7.5 度という数から、この値は一瞬にして出ちゃいますよと。一瞬じゃないですけどですね。一瞬じゃないけど、うまい方法がありますと。7.5 度、相当とんがってるんで、まあ、これにしておきますか。7.5 度と。押すと、ここから、ビロロロロンと。7.5 度。二等辺三角形なんで、外角の定理で、ここが15度と。もちろん二等辺三角形で等しいと。で、もう一回同じ線。ここに15度。ちょっともうちょっと、もうちょっと。ほんと。失敗。やり直し。もっととんがってなきゃいけないですね。7.5 度は。あんま変わんなかったか。ここが15で、もう一回15で、ここ30と。そうすると、1対2対ルート3と。そうすると、二等辺三角形だから、ここも2と。そしたら、ここの長さは三平方の定理使って、1の2乗足す、2足すルート3の2乗のルートですよね。そうすると、ルート1足す4足す3足す、4ルート3。8足す4ルート3のルートと。まあ、4がくくれで外に出せますけど、ここは出さない方がいいですよね。二重混合を外すときは、2を中に入れてあげる方がいいんで、2ルート12と。そうすると、これがうまく、ルート6足すルート2の2乗になってるんで、ここの長さは、ルート6足すルート2。そしたらやっぱりここも二等辺三角形なんで、ルート6足すルート2と。そうすると、タンジェントは、これ分のこれの逆数だから、こっち分のこっちなんで、こっちが1だからもうそのまま、これが値となりますと。じゃあ以上です。ありがとうございました。